逆に筑波以外に行きたい大学とかなかったんですか当時は。私そもそも大学とかもうその勉強してたモチベーションが好きな人に追いつきたいみたいな、うん、そういう高校生っぽい可愛い、うん、いやでもなんかさいい話やな、すげえいい話だ、一番のモチベーションだよね。いやだからちょっと大学も筑波が地元なので、うん、もう親からもうおばあちゃんとかみんなからすごいこんな近くにこんないい大学あるのにって言われ続けて、でも正直私は一人暮らしがしたいがでかくて、はい、お母さんにやりたいこととかまだ見つかってないんだけど、うん、一人暮らしをしてちょっと自立したいんだみたいなこと言ったら、うん、じゃあ筑波で一人暮らししてくれる方が楽だからって言われて、はいはい、今は筑波で友達と住ましてもらっててみたいな。一人暮らしじゃないよシェアハウスで、ね、シェアハウスで、まあ、自分のね自立してね、はい、親と離れて自立したいっていうね、うん、だからちょっとそうやりたい勉強とかそういう感じの、うん、こういう感じの目的とかはあんまりなくて、うん、それを探すために入ったっていう感じなんですけど、うん、でもやっぱすっごい行動力がある人が多かったり、うん、あと先輩たちとかも関わりとか、先輩たちって言われてるよ俺たち、まあまあ任せてくれよ大先輩なんでとかもなんか他の大学との関わりがあんまりない分、うん、確かに本当に筑波大での関わりが濃くて、そうね、それもあったりしてすっごいなんかこんな体験できるんだってことをいっぱいさせてもらえてるので、うん、私は本当大学選び間違えてないなって思ってます。行きやすいですよね本当に。なんかさ、うん、もう変な人多いじゃん、オタクが多いって筑波、まあ、なんか多分特殊だよね。特殊です ね本当に。他の結構東京の大学とかだともう他の大学との連携とか、うん、もう普通に俺はちょっとバイトに本気になるわとかいっぱいなんかコミュニティがありすぎるせいで、うん、あんま大学でこんなに友達ととか知り合いとなんかずっと生活を共にするみたいな、うん、多分あんまないと思うんだよね。ないのかね、だって全然さもう芸術の人とかさ体育の人とか全然、うん、ね、そうね、もう違う人たちがいっぱいいるじゃない、うん、医学の人とかもそうだけど、喋、うんうん、りは普通だけどさ、そうだね、でも全然考えてることとかやってることを見るとへーみたいなさ、こんな今対戦のことね、体育と芸術のことを3人で暮らしてるので、なんかその筑波らしいよね。そうですね、うん、勉強だけしてればいいみたいな考えには絶対ならないなって思って、うんうん、まあまあそれはそうやね、その2人のおかげでもあって、うん、いろんなことをやってる人たちかっこいいなって思うから、うん、なんかそのすごいいろんな職業の人とか、うん、そういうのも筑波にずっと住んでると本当研究者しか周りにいなかったりもするんで、本当、うん、大学ここで会ったおかげで自分の価値観とかもちょっと変わったりとかもして、うん、本当に、あと大学院生が本当に行きやすい、多いから、うん、大学院生すげえ多いね、うん、で新歓で入った時に、はいはいはい、いた先輩が俺 M2 とかって言って、何 M2 ってなんだよと思って、な M2 ってなんだなんだとそもそもどういうことなの、でも顔すげえおじさんだから年が上なのは分かる、そうね、ね、ああそうか、マスターだから修士なんだねとか、うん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 、そこで知って、うん、でなんだろう、もう理系なんかほぼ、うん、ね、ほぼほぼみんな進学してさ、全体でも半分以上ね、うん、大学院なんでしょ、田舎帰ったりするとさ、うん、あれもう就職してんのとか、いやちょっと大学院なんですよとかっていうのもさ、こっちだと今大学院でって言うと、ふーん、いかに長く大学にいるかをみんな考えてるもん、そうですよね、未だに大学いるしね思わなかったわ、人生で卒業したのに心は大学生みたいな、うん、そうこういう人ね、本当にさ、こんなに長いこといる予定じゃなかったもん、筑波やっぱなんかね魅力があるんだろうね、そうですね、なんか居心地ね、いいよね、休学の仕方とかすごい語ってますよね、はい、みんなどれだけ長く大学いられるかで何年ずつ休学すればいいんだよみたいな、長い方が偉いみたいなあるからね、うん、せっかくだから楽しんじゃおうぜっつって、はいはい、大学時代院生の先輩でも今焼き芋屋さんやってるすごい、ね、手伝ってるみたいな人がいたり、いい、ね、面白い人いっぱいいます、本当に、なんか実際に生きてくって時に、うん、なんか就職以外の選択肢というか自分の生き方みたいなところで、うん、もういろんなぶっ飛び方してる先輩とかいっぱいいるから、うん、なんかそこで出会えたらもうなんかあれ就職じゃない道俺もあるなみたいな感じで、いろいろ開かれるというか、はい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 、それはすごい筑波のありがたいところかもしれないね、うん、そうだね、ね、なんかよくさ卒業生の人が言ってたのが、うん、社長というか経営者やってる人が言ってたのが、うん、筑波卒の社員の人ってあんまり自己アピールしないんだって、慶応とか早稲田とか卒の人とかって結構ガツガツ
行くんだって、俺は早稲田っすよみたいな感じの雰囲気が分かんないけどあるんだって、うんうんうん、肌から見るとね、うんうん、なんだけど筑波の人は割とこうおとなしいんだって、うんうんうん、でもなんか役職とかで裁量を持たせるとすっげえなんかメキメキ頭角を現してくるみたいな、うん、大器晩成型というか、うん、というかね、なんか自己主張強くないんだ、全部自分でやってみなって言われると、うん、勝手にやる人が多いらしいっていう話は聞いたことあるけどね。あと、まあ、それは ねあるよね、うん、まあ、自分がやってることが変なことだって気づいてない人も多くないですか、うん、あ、はいはいはい、まさにゆきちゃんが言うんだ、ゆきちゃんの放送を見ていただいてね、うん、人に話すまでもないなって思って言えないみたいなことも、他の大学からしたらなんでそんなことやってるのみたいなことあっても、多分筑波大はそういう人が多いから、別に私はそんな変じゃないなって思ってたりする人も多分いるんじゃないかなって思ってます。確かにね、変な人が暮らしやすい、暮らしやすい、いい大学ってことだよね。まあそうね、だからこの番組でさ、ゲスト出る大学生も、うん、僕そんな話すことないですよとか、私話すことないんでって断られることがたまにあるんだけどさ、そんなわけないから、とりあえずそんなわけないから来いって言って喋らせるとさ、あるんだよね。とんでもないよね。そうそうそう、それがね、まあ面白いというかね、当たり前だと思ってるんだろうね。だし、まあ逆になんかそういう人が周りに多いと、いや私の話とか全然しょぼいわ、もっとやばい人いっぱいいるわ、いっぱいいるわっていうふうになっちゃう。そうそう、その気持ちもすごいわからんでもないというかさ、まあね、で自転車で九州一周してくるって言って一人で行ったりとか、ね、うん、そういう人もいる中、私がこの間電車で出会ったおじいちゃんは定年越えた後に一人で歩いてほぼ日本一周したっていう。伊能忠敬さんじゃん、それもやってること。でその人に出会って、うん、その四国、電車で出会ったおじいちゃんって何まずあのすごいおじいちゃんとおばあちゃんが、うん、結構混んでる山陽本線で、はいはいはい、結構混んでるんですけど、うん、で私と友達の目の前に立ってたんで、うん、座ってくださいって言ったら、私たちこれからハイキングだから立たないとって言って断られたんですけど、うん、はいはい、その時私たちも青春18切符で四国一周しようかみたいなことを、うん、当日決まったんですけど、うん、一周することも、うん、その時にそのおじいちゃんおばあちゃんが本当にすごくて、うん、もう日本ほぼ一周歩いてたり、はいはい、JR 全線乗ってるとか、うん、毎週末ハイキングとか登山とか行ってるとかで、定年超えてからなのに、うん、そういう行動力ある人で、うん、でその人と一緒にルートを組んだんですけど、その時に歩いて一周したんだみたいなことも聞いて、うん、すげえ、あ、もっとやばい人いたって思って、やばいって言って、やばい人って、体力が、うん、そうね、うん、体力があるね、うん、やっぱ心の体力だよね、まずね、うん、やろうって思わないとやんないもんね、絶対に。まあそうだね、なると思ったら終わりだもんね、本当に。私多分そのおじいちゃん筑波大卒だなってちょっと思いましたもう70歳ぐらいなんですけどもう大学関係ないよね、そうなるとね、うん、バケモンだよ、バケモンですね。いやそれはそれはもう筑波大に特殊を見すぎだよ、これ。でもそういう人多いなっていうのあります。結構みんな歩きたがったり、筑波、うん、マラソンも結構意外と出てるんですよ。あ、うん、はいはい、フルマラソンも、ね、走ってるおじさんとかおじいちゃんとかね、多いよね、うん、この辺いっぱいいるよね、うん、多分みんな筑波大卒なのかな、なんでだよ体力が。でも今日俺筑波駅 の近くの駐車場止めて、はいはい、図書館行ったの、うん、で噴水とかさ、うん、エキスポセンターとか の目の前通ったんだけど、うん、もうめっちゃ老若男女、うん、全員なんかポケモン GO やってて、いまだにやってる、なんだと思ってびっくりして、うん、なんかフェスでもやってんのかと思った。今日なんかそういう日だったかもね、そういうことなの、バトルみたいな、うん、いやなんかびっくりして、うん、おじいちゃんたち今ポケモン GO を普通にやるような時代なんだと思って、うん、これが最先端筑波かみたいな、うん、なんならもうさやんなくなってる人たちもいるんだよ、ポケモン GO なんて。そうだよね、僕が大学生の時にポケモン GO はリリースされて、うんうんうん、でその時は確かに当時ペデに人がやっぱりにぎわってたわけ、うんうんうん、最初いたよね。でニュースになったりさ、社会問題になったりさ、うん、そうね、子供がね横断歩道渡る時にポケゴやってるから禁止しようみたいな話があったりして、うんうん、まあ一通り流行ってスーンってなったのに未だにこうやってるっていうね、うん、でもさ普通考えてみ、田舎のさ、うん、じいさんばあさんさ、うん、もうなんならスマホ持ってない人もいっぱいいるし、まあ、持っててもなんか楽々フォンみたいな感じで、はいはいはい、電話とかするけど、うん、なんかポケモン GO はやんないでしょ、うん、結構攻めてんなと思ってびっくりしたのね、うん、でおじいちゃんとおばあちゃんが老夫婦でそれぞれめちゃくちゃこうやってタップしてるんですよ、うん、だからなんか
すごいこう新しいデバイスとか普通に全然当然のように使いこなしてもう楽しんじゃってて、もう孫とかに自慢する気なのかなぐらいの、なんかその感じなんか新しいなと。でもね、そう家族で会話が生まれるんだって、やっぱりポケボを始めると。もう倦怠期の夫婦がね、あの何子供の家庭が離れると子供の共通の話題がなくなるからね、子供っていう。でそれポケモンが代わりに来て仲が良くなるっていう人はね増えたらしいっていう噂だけ聞いたことあるけど、やっぱそういうことなのかな。まあ、実際のポケモンの中にもね、なんかおばあちゃんが勝負を仕掛けてきたみたいなシーンあるけど、ね、本人だ。そう、老夫婦の本当のおばあちゃん。そうそうそう、老夫婦の竹とミキが勝負を仕掛けてきたみたいな ね。いやなんかすげえ、すごい全然普通についていけるおじさんおばあさんもいっぱいいるんだなと思って、つくばっぽさを感じて。なるほどね、つくばにフィットしたゲームだったのかはね。大学はもうもちろんそんな、なんか伸び伸びした、うん、もちろんね、全員ぶっ飛べるような面白い大学だけどそうです、ね、またそんな大学があるこの周辺の街も、うん、なんとなくなんか置いてかれてないというか、はい、そういう筑波大の存在があってなのか分かんないけど、はいはいはい、やっぱなんかちょっと違った街並みだよなと思って。そう、ね、すごいことよ。確かにな、まあ、そう入ってみなきゃ分かんないこともあるからね、そういう ね、 そうね、いざやっぱり受験をこう経てといいますかさ、そう、ね、まあ、受験生もね、やっぱりこう受験生の時の自分っていうのはこう、まあ、外から見た情報しか分かんないじゃない。この偏差値がどうだのなんだろうとかさ、そう、ね、噂がどうだのこうだのとかさ、あの頭いい大学に行ったら偉いだのなんだろうっていうところしか見えなきゃ、やっぱその大学とか街の雰囲気ねとかね、でやっぱり入ってみなきゃ分かんないところもあるっていうところで ね、 そうね、どういう結果になってもこう、ああこんなとこ来るはずじゃなかったのになってさ、まあ、思わないでほしいなっていうふうにね、まあ、思いますけどね。当時の僕に言ってあげたいですわ。何もないっちゃ何もないもんね、自然ばっかり。まあまあもちろんね、でも目をつければカブトムシはいるし、うん、そうそう、もうそういうふうに実は面白い世界広がってるってことに気づかないと、うん、なかなか楽しみが見出せないかもしれないよね。だから知ってる人からしたらね、なんだろう、あそこはいい大学だよって言われて送り伺った時に、うん、そこはいい大学だよ、何もないからね勉強に集中できるよって言われて行きたくねえってなるよね。そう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 、陸の孤島だもんね、昔のイメージ。そうそうって言われたね、なんか自殺する人が多いとかさ、うん、そうね、昔はそうですよね、そういうイメージ、まあ、逃げ場がないからね、良くも悪くも。でも今は自転車が結構人権じゃないですか、まあね、自転車で遠くに行く人多いと思いますよ。多いよね。土浦の花火とかさ、自転車で見に行くやつとかいるもんね。全然いるよね。全然私も近いもんね、うん、10キロは近いと思います、うん、距離感覚がバグるんだろうな、筑波見ると広いからね、結構みんな霞ヶ浦一周とかしてます。ああそうなんだ本当それ本当です。ゆきちゃんの周りだけじゃないとかでしょうママチャリで一周は結構みんな通ってると思います、割とまあでも健全だよね。とてもいいこと、ね、まあまあまあもちろんいいことだよ、うんうん、いいことはいいことだよね、本当に。なんだろうね、やっぱ学生の間に、やっぱチャリで旅ってしたくなっちゃうよね。そうですよね、ちょっと冒険してみるとか。ヒロシまだやったことないの？チャリ旅はなんかそういうのはないですね。チャリ旅はちょっとやろう、いやいいです僕はもう。いやいやいやもう大丈夫です。まだまだまだ、まだ若いです。若さをね、いやいやもう、ね、やっぱ若いうちは体力と時間があるじゃないですか、はい、で大人になったらあと体力とお金がある人が多いじゃないですか、でおじいちゃんおばあちゃんはやっぱ体力若い頃ほどはないんで、時間とお金になるから、今やっぱ体力と時間を使える遊びの方がいいんじゃないかって思って、なるほどね、自転車結構確かにね、一理あるね、はい、まあ、どこがおすすめ、前向きに検討します。自転車ですか。まだ旅チャリ旅したことない、この低たらくのひろし君に低たらくって何とりあえずここをおすすめみたいな場所で目標地点をちょっと定めてあげてもらって、やっぱ日帰りで言うとママチャリだと行けて150キロとかなんで、休憩合わせて、それがちょうど筑波から霞ヶ浦行って、しっかり一周して帰ってくるっていうのが私のママチャリ的には日帰りで限界だったんですけど、やっぱりリンリンロードはすごい平らで、走りやすいんですけど、ちょっと風が強めなんですよ。あ、そうなんだ。だから、まあ、その100キロ前後で言うと、私はディズニーとかおすすめですね。
ここからディズニー行って帰ったら多分130キロぐらいなんで。ああ、ディズニーに行って帰って行くけど入らずに帰ってくるの、はい、いいじゃん広島、まあ、確かに楽しそう、うん、俺ディズニー好きだから入れます。あのディズニーは自転車置き場無料なんですよ。だから車だとちょっとお金かかっちゃうけど、うん、あ、そうなんだ、はい、自転車やっぱお金かからないんで、うん、それもおすすめです。入っても全然いいと思います。へ、確かにね。あと平野だから坂道もほとんどなく。あ、そうなんですか。はい、あ、なるほどなるほど、ま、はい、まあ、前向きに検討したいと思いますね。これ絶対やんないやつ。やんないですね。はい、ね、こんな感じで、まあ受験の話をしようでこういう感じになりましたけれども、受験生の話しようでこうなったわ、こうなったけども、入ったら入ったでいい、うん、ね、住めば都というか、入ったら入ったでいいところたくさんありますので、今まさに受験生の人の結果が出るのは2月とか3月とかね、うん、だと思うけれども、ドキドキだろうね、まあ、どういう、未来も楽しいよということを、うん、まあ、胸に留めていただければいいかなというふうに思っております、はい、というわけで、高山宏でした。ありがとうございました。ありがとうございました。